どうも、いこいです。今回は曲名が長すぎるハロプロの楽曲を紹介したいと思います。なお今回は、英語を含む曲名は除外。漢字やひらがなを1文字とカウントし、記号は対象外としています。まずは20文字。涙も出ない、悲しくもない、何にもしたくない。 萩原舞ちゃんがメインを務める、後期級との楽曲。似たような曲名に、ベリーズ工房の大人にはなりたくない。早く大人になりたいもありますね。次も20文字。都会のネオンが驚くくらいの美しさが欲しい。美しくってごめんね収録の、岡井千里ちゃんのソロ曲。つんくさんらしい歌詞に、岡井ちゃんの歌声がマッチする名曲です。続いて21文字。部活終わりに新しいジャージに着替えるマイハート。昨年発売。研修生のアルバム、スリースターズ収録。歌唱メンバーはルノちゃん。 一かしさくらちゃんの三人。今後ハロコンで聴ける日が来るかもしれません。続いて22文字。デートの日は二度くらいシャワーして出かけたい。通称二度シャワー。椿ファクトリー4枚目のシングル。MV の透明感がたまらない名曲で、シャワーを浴びる振り付けも個人的に大好きです。続いて23文字。寒いから冬だもん。どうもこうもないっすよミキティ。ミキティ、ハギティ、チッサーが歌う。セリフが可愛い謎曲。7.5枚目の娘のアルバムは、セメターが曲が多いです。 続いて24文字。一人で生きられそうってそれってね褒めているの山崎葵さんの歌詞と、メンバーの強すぎる歌声、ハロプロらしくない濃った MV が話題になり、大ヒット。発売から4ヶ月後、異例のニューバージョンも配信された、ジュースジュースの代表曲です。そして最後は31文字。愛のため今日まで進化してきた人間。愛のためすべて退化してきた人間。2016年発売、アンジュルムの楽曲。 英語や記号を含まない場合はおそらくハロプロ最長。略称は愛し合いたい小玉アメコさんの世界観が詰まった名曲です。いかがったでしょうか今回調べてみてタイトルが長い曲は複雑な乙女心を歌った楽曲かトンチキ曲に多いと感じました。ハロプロには3000曲近い楽曲があります。皆さんの知っているタイトルが長すぎる楽曲についてもコメント欄で教えていただけると嬉しいです。ではここまでご視聴いただきありがとうございました。 今後もこういった動画を投稿していきますので、良ければチャンネル登録、グッドボタンよろしくお願いします。では、バイビー。